今回は小中学生の方からリクエストがあったドライブ回転をかける方法について解説していきたいと思います。うまくドライブを打てないという方にはぜひ見ていただきたいです。ドライブ回転をかける方法、ボールの飛び方を決める要因とは、ドライブ回転をかけるためのインパクトとスイング、ドライブ回転をかけるための体の使い方、ドライブ練習方法、まとめ。理屈はいいから早くやり方を知りたいという方は概要欄から飛ばしてみてください。では早速いきましょう。まず打ち出されたボールの飛び方が何によって決まっているのかを説明します。単純化すると要因は3つしかありません。ボールのどこにインパクトしたか、手のスイング軌道、もともとボールが持っているエネルギーです。ではこれらを一つずつ解説していきます。まずボールのどこにインパクトしたかということについてですが、例えばこの部分にインパクトすればボールはこの方向へ飛びます。撮影の都合上ビーチボールで行っていますが、ボールはどんなボールであれインパクトした場所とボールの芯を結んだライン上に飛んでいきます。ですのでここへインパクトすればこの方向へ飛びますし、ここへインパクトすればこの方向へ飛びます。そしてここからが重要なのですが、インパクトの位置が同じなら腕のスイング軌道が違ってもボールが飛び出す方向は同じだということです。ここへインパクトするとして、スイング軌道をこのようにすればもちろんボールはこちらへ飛びます。ではインパクトする場所は同じままこのように横方向にスイングするとどうなるでしょう。これでもほぼ同じ角度で飛び出しました。さらにこのように縦方向にスイングしています。やはりほぼ同じ方向へ飛び出しました。厳密に言うと重力やボールの弾性、摩擦の影響などもあるので多少は変わってきますが、基本的にはここにインパクトすればこっちへ飛び出すということになります。今のはインパクトの場所によるボールが飛び出す方向についての話でしたが、ボールの回転については手のスイング軌道が関わってきます。先ほどの映像をもう一度見てみましょう。インパクトの場所が同じであればボールは同じ方向へ飛び出しますが、スイング軌道を変えるとボールの回転が変わっているのがわかります。このようにスイングするとこのように回転し、このようにスイングするとこのように回転します。そしてこのようにスイングすると無回転となります。これを具体的に説明すると、インパクトする場所とボールの芯を結んだラインを引き、スイング軌道がこの直線と同じ向きなら無回転、スイング軌道がこのように傾くとドライブ回転、スイング軌道がさらに傾くとより速いドライブ回転となります。逆にスイング軌道がこちらへ傾くとドライブとは逆回転になり、さらに傾くとより速い逆回転がかかります。つまり基本的にはボールが飛び出す方向はインパクトする場所で変わり、ボールの回転は手のスイング軌道によって決まってくるということです。さらに実際は動いているボールを打つわけですので、もう一つ要因が絡んできます。それがボールの持つ運動エネルギーです。例えばこのように上から落ちてくるボールには、この時点で重力の力にプラスして下に落ちようとする運動エネルギーがあります。そのためこのようにまっすぐ正面に打とうとしてもボールは下へ飛んでいきます。一方このように下から来たボールには、この時点でボールに上向きの運動エネルギーがあるので、先ほどと同じように正面に打とうとしてもボールは上方向へ飛んでいきます。重力の影響があるので少し分かりにくいですが、動いているボールにはそのまま動き続けようとする運動エネルギーがあるのです。まとめると、ボールの飛び方はボールのどこにインパクトしたか、手のスイング軌道、そしてもともとボールが持っているエネルギーによって決まるということになります。ではこれを踏まえた上でドライブ回転をかけるにはどのように打てばよいかを考えていきます。3のボールが持っている運動エネルギーの要素が絡んでくると説明が複雑になりますので、ここでは3の要素がないものとして考えていきます。またサーブやスパイクでドライブをかけたいというリクエストの大半は小中学生からでしたので、やや上向きの打ち出し角度でドライブ回転をかける方法を中心に解説していきます。まずこの方向へボールを飛ばすには、インパクトの場所はここになります。
これはドライブであろうが無回転であろうが変わりません。そしてドライブ回転をかけたいならスイングの方向をこのように傾ける必要があります。より速いドライブ回転をかけるにはスイングの方向をさらに傾けると良いということになります。ではこれを踏まえた上で実際の体の使い方、腕の振り方について考えていきます。まずはじめに断っておきますが、僕はバレーボールのプレイヤーではなくトレーナーであり、体も硬いので全体としてのフォームは下手くそです。一言で言うと動きが硬いのです。一つ一つの動きは参考にしてもらいたいですが、全体としての見本にはなりませんので、一連の美しいフォームの流れは一流選手を見本にしてください。ではドライブ回転をかけるための3つのポイントを説明します。上半身を後ろへ傾けて、通常よりもやや後ろでインパクトする。実際よりも上に打つように腕をスイングする。そして手首を消屈するということです。まず上半身を傾けることについて説明していきます。一般的な基本のフォームは体の前のこのポイントでインパクトするというものですが、今回のような斜め上に打ち出し、手のスイング軌道をさらに上方向へ傾けドライブ回転をかけることに関しては、このフォームでは無理があります。なぜなら腕は基本的には肩関節を中心に円運動をしますので、このポイントで打つということはスイング軌道がこのようにやや下向きになっているからです。極端に言えば肩関節から見て前でインパクトすれば下向きに、後ろでインパクトすれば上向きにスイングすることになるのです。砲丸投げのようなフォームにすればスイング軌道を上向きにすることはできますが、これでは強く速いボールを打つことはできないでしょう。ですのでやや斜め上にドライブを打ち出したい状況なら、上半身を後ろへ傾けこのようにインパクトするのが良いと考えています。この姿勢だとかぶっているから力がうまく伝わらないと思われそうですが、そんなことはありません。インパクトで最も腕に力が入る角度は上半身から見てこの角度ですので、上半身を傾ければこうであろうがこうであろうがしっかりと力が入るポイントでインパクトできるのです。実際トップ選手のプレーを見ても、やや斜め上に打ち出す時や高い打点から打ち下ろす時には上半身の角度によってコントロールしていることが多いです。またプロ野球選手でも遠投などで斜め上方向にボールを投げるときは上半身を後ろへ傾けて投げています。それと同じように手のスイング軌道を斜め上にするためには上半身を後ろへ傾ける必要があると僕は考えています。ドライブ回転をかけるには、インパクトする場所とボールの芯を結んだラインよりも上に向かってスイングする必要があります。ですので実際のボールの打ち出し方向よりも上に向かってスイングするようにします。この時下半身を使って体が上に向かうようにすることも重要です。膝を曲げた姿勢からジャンプをするように膝を伸ばしながらスイングすれば、手のスイング軌道はより上へ傾くことになるからです。そしてもちろん下半身からの大きなパワーをボールに乗せるためにも下半身をしっかり使うことが大切です。またこのように頭の真上くらいでスイングが完了するとスイング軌道がより上に傾きます。極端に行うとこんな感じです。通常のスイング動作と比較すると手の動きが上向きになっているのがわかります。このようにしてスイング軌道を上へ傾けるわけです。とはいえこのように腕のスイング軌道を上に傾けても、普通に打てばただの高い弾道のボールになるだけです。そこでもう一つのポイント、手首を消屈するということが必要になります。手首の関節の動きはこちらが消屈、こちらが背屈と言います。先ほどのスイング軌道で手首がこのようにまっすぐになっていると、インパクトする場所はここになりますので、ボールはこの方向へ飛び出します。しかしインパクトの時にしっかり消屈していれば、スイング軌道がこのように上に傾いたまま、インパクトする場所はここになりますので、ボールはこの方向へ飛び出し、ドライブ回転がかかるというわけです。まとめると、通常よりも上半身を後ろへ傾け上方向へ打ち出すような手のスイング軌道と、通常よりも手首を消屈することが重要になるのです。それからこのようにスイングしてドライブ回転をしっかりかけつつ、比較的強いボールを打つためにはある程度速いスイングスピードが必要になります。
このようにボールの芯に向かってスイングするのが最も強くエネルギーが伝わりますので最も強い打球になります。このように腕のスイング軌道がボールの芯から外れるとボールに回転はかかりますがボールの勢いは弱くなります。さらにこのように大きく芯から外れるとより回転はかかりますがボールの勢いはさらに弱くなります。目安としてはこんなイメージです。手首を返さずにそのまま芯に向かって腕をスイングしてボールが山なりに飛ぶ飛距離と同じ腕のスイング軌道同じスイング速度で手首を掌屈して打つドライブの飛距離は同じか少し短くなります。つまりドライブ回転をかけてここへ打ちたいなら山なりにここへ打つのと同じくらいのスイングスピードが必要だということです。ですのでかなり高い山なりの打球でもコートの端から端まで打てるくらいのスイングを身につけてほしいです。それができれば同じスイング軌道で手首を掌屈させて打てばドライブがかかった強い打球を打てるようになります。ではどのように打てばよいかが分かったところでその練習方法を紹介します。まずは頭の上でスイングを終えるように腕を振る練習をします。通常よりも早めにスイングを完結するようなイメージです。スイングの開始では上半身は右へねじります。そしてしっかり肘を曲げ手のひらを外へ向けながら肘を後ろへ引き上げるようにします。そして腕はその形のまままずは体幹を回旋して肘を前に持ってきます。腕を前に持ってくるのではなく体幹の動きによって肘を前に持ってきます。こうではなくてこうです。この時肘から先はリラックスさせることで手を後ろへ振りかぶるというよりは手が後ろへ取り残される感じになります。そしてそこから一気に思い切り肘を伸ばして手を上げるようにスイングします。そして腕が伸びきる瞬間と合わせて前腕を内旋させながら手首を掌屈します。一連の動きとしては手の動きは螺旋を描くように動きインパクトの後に手は外側を向きます。手首を掌屈させて打つというとこんなイメージで手をスイングしてしまう選手がいますがこれでは強いボールを打つことはできません。そうではなくこのように手を回旋させるようなイメージで振ることで手先を一気に加速させ強いボールを打つことができます。実際にやってみると分かりますがこのようにまっすぐスイングするよりこのように回転させる方が肘を思い切り伸ばした瞬間に手先がブルンと加速するのが分かると思います。この辺の体の使い方の詳細については次回投稿予定のスパイクの科学の動画で解説する予定です。そちらでももっと細かい体の仕組みバイオメカニクスについて解説するマニアックな内容になりますので気になる方はチャンネル登録をしてお待ちください。次に上半身を後ろへ傾けて山なりでボールを打つ練習をしていきます。上半身を後ろへ傾ける分下半身から上半身手までの連動が難しいです。いきなり大きく傾けるより通常のフォームから徐々に上体を後ろへ反らせて高いボールを打つようにしていくと良いです。しっかり下半身も使って特に右足で地面を蹴って打つくらいのイメージで練習してください。手首を掌屈して打つ練習通常のスイングはこのように前腕部から手のひらまで一直線になりますがドライブ回転を打つには手首をしっかりと掌屈させる必要があります。そこを意識して練習してください。コツは初めはリラックスしてスイングの最後に一気に思い切って掌屈することです。この方向にドライブ回転のボールを打ちたいならインパクトする場所はここで手のスイング軌道はこのように上に傾ける必要があります。そのためには上半身を後ろへ傾け早めにスイングを完結させしっかり手首を掌屈させることが大事です。ドライブを打てなかった選手はもちろん今までなんとなくドライブを打っていた選手でも理屈を知ることでより磨きのかかったドライブを打てるようになると思います。なぜならボールの飛び方の理屈が分かればボールの飛び出す角度と回転を見てどこをどう直せばよいかがすぐに分かるからです。飛び出す角度が上すぎたなら手首をもっと掌屈させるように意識し回転が少ないならスイング軌道をもっと上向きに傾けるように意識すればよいのです。
今のは何が良くて何が悪かったのかが分かると上達のスピードがまるで違ってきます。ぜひ理屈をしっかり理解しつつ練習に励んでいただきたいと思います。健闘を祈ります。